はい。ということでですね、早速流したいと思います。はい。では、今週のインタビュー、どうぞ。お願いします。お願いします。レインボータイ FM です。ね、お願いします。まず質問なんですけれども、コーヒープリンス1号店では小遊さんの素晴らしい肉体美がすごく目立っていたんですけれども、鋼のような部分で、それをキープされるために日頃から努力されていることがあったらぜひ教えていただきたいんですけれども。 일단은 이제 그게 3년 전의 모습이기 때문에 군대 가기 전이요. 근데 그때 이제 사실은 이제 드라마에서의 이제 그런 노출씬에 있어서 그닥 개인적으로 이렇게 선호하거나 탐탁하게 생각하진 않는데, 그 드라마 작가님이 그렇게 보고 싶으셨는지 쓰시더라고요. 그래서 어찌 됐건 제가 봤을 때 불필요한 씬이 아니었기 때문에 그냥 급하게 드라마 찍기 전에 한 2달여간 음식 조절을 좀 했었고요. 예, 그리고 집중적으로 운동을 좀 했는데, 최한결의 캐릭터에 맞게 몸도 그 캐릭터에 맞게 아마 만들었던 것 같아요. 그러니까 우락부락한 몸이 아니라 그냥 적당한 근육에 라인이 좋은 그런 몸을 위해서 노력을 했던 건 사실이고요. 근데 지금은 이제 3년 후잖아요. 그때랑 그때 같지는 않습니다. まずですね、3年前に撮ったドラマなんですね。僕が軍隊に行く前に撮ったんですけれども、僕自身はそのドラマの中でもすごくたくさん露出をしたりっていうのは個人的に好きとかっていうわけでは決してないんですが、ただドラマのを書いた作家さんがもしかしたら見たかったのかもしれません。そういう場面がありました。で特にその設定上すごく無理があるとか嫌だっていうことでもなかったので、ドラマの撮影に入る2ヶ月ぐらい前、その間は食事も気をつけて、あとはやっぱり運動をしました。で自分がドラマの中で演じるべきそのキャラクターにあくまでも合わせるという意味で適度な筋肉がついていて、そしてラインがきれいに出るように自分でもその役作りを兼ねて体作りをしました。ただ3年前のことなので今はああいう形ではないですね。あ、そうなんですね。うちの母も大好きですよ。美しいの喜んでました、ドラマで。 계속 그렇게 유지하기 위해서 노력하겠다고 전했어요. じゃあそんなに喜んでいただけるなら綺麗な体を維持するためにお願いします。Please わかりました。それでドラマの中で私が一番好きなシーンがあるんですけれども、ゆうねさんが演じるコンちゃんを男だと思い込み葛藤した後に男でもいい好きだっていうシーンがあるんですけれども、日本のファンの皆さんが、ハンギョル役ではなくプライベートのコンユさんもその好きになると盲目にそういうことがあったりするのかなっていうところをぜひお聞きしたいんですけれども。 남자는 그렇게 못할 것 같고요. 글쎄요. 한결이만큼 그렇게 열정적일 수 있을까 싶어요. 사실 저도 제가 진짜 사랑하는 사람이 생기면 정말로 그 사람을 열심히 사랑할 자신은 있지만, 사실 드라마의 내용에 비춰보자면 한결이는 자기가 정말 사랑하고 아끼는 사람을 위해서 오히려 유학을 보내거든요. 그런 질문들을 받았는데 저라면 그렇지 못할 거라고 저는 솔직히 대답을 했었어요. 그래서 저도 아낌없이 사랑하고 열정적으로 사랑하고 싶은 사람이지만 드라마의 상황처럼 그런 부분이 생긴다면 저는 쉽게 보낼 수 없을 것 같아요. 네. ですね、まず男性相手にあんなに盲目的にっていうのは多分無理だとは思うんですけれども、自分もああやって演じてはいるんですけども、自分自身が本当にハンギョルぐらい情熱的になれるかなって考えたりします。でもちろん僕自身も誰かすごく愛する人ができたならその人のことをとても大切に一途に愛するっていう自信はあるんですね。ただドラマの中でハンギョルは自分が大好きなうんちゃんを大切な人なんだけれども、あえて留学に行かせます、でも同じ状況だったら自分はそうできるかなできないんじゃないかなって思うんですね。もちろん大好きな人はとても情熱的に愛するし大切にするんですけれども、ドラマと同じ状況だったら多分行かせられないなって思います。いろんな役に挑戦されると思うんですけれども、その役柄でやっぱり例えば男だと思って好きになったりとか、あとなんか役作りの中で自分の中でそういう特別な役をやるときになんかこだわりとかってありますか？ 처음 저도 생소한 캐릭터였기 때문에 현실에서 남자를 사랑할 수도 없고 그런 일도 없었거니와 경험이 없던 일을 그냥 뭐랄까요, 그렇다고 실질적으로 제가 나서서 어디서 실제로 경험을 연기를 위해서 할 수도 없는 또 상황이었고, 굉장히 제가 가지고 있는 상상력을 많이 동원했던 것 같고요. 그리고 중요한 거는 드라마를 찍으면서 더 느낀 건데, 사실은 동성이냐 이성이냐 그거는 중요한 게 아닌 것 같기도 해요.
그게 동성이든 이성이든 누가 누군가를 사랑하는 것에 있어서는 어차피 사랑은 다 같은 마음인 거지. 그게 드라마 대사처럼 남자건 여자건 혹은 외계인이건 그 사랑의 어떤 베이스는 다 같다고 생각을 하고 연기를 하려고 노력했던 것 같아요. 예, 남자로 알고 오해를 하고 내 정체성을 흔들려 하지만 그치만 이 사랑이라는 건 어쩔 수 없잖아요. 제가 머리로 이성적으로 컨트롤 한다고 해서 될 수 없는 게 사랑인 것 같거든요. 그게 또 사랑의 힘이고 그렇기 때문에 그런 마음으로 연기를 했던 것 같아요. 배웠고. そうですね、やっぱり今回の役は特に珍しい役柄でしたよね。相手のことを男と思いながら好きになる。でも実際に僕自身は男性を好きになったことがない、そういう経験がないわけです。かといって実際にそういう役柄だとかしていうことで事前に経験してみるわけにもいかない、そういう状況でした。ですからやっぱり何よりも自分の中で想像力というのを思いっきり動員するという方法を取るしかなかったと思います。ただ実際にドラマの撮影に入ってからはどんどん自分が感じていったことは、同性であろうと異性であろうと関係ないんだなと、人を愛する気持ちっていうものがあれば大丈夫なんだっていうふうに思ったんですね。で実際にドラマの中のセリフにもあるんですけれども、男でも女でも関係ない、宇宙人でも関係ない、好きっていう気持ちっていうのは本当に相手に対する思い、それが相手が異性同性関わらずベースになっているものなので、相手がどちらの性別であろうと関係ないんだなっていうふうに思いました。でもちろん僕はドラマの中で相手を男と思いつつ、それを自分が感じることによって動揺して揺れるということだったんですけれども、であくまでも愛情というものは心を自分自身でもどうしようもならなくなる、コントロールできなくなるっていうのがまさに愛なので、そういうことなんだなって自分はこのドラマを通じて学ぶことができました。 모니터를 하면서 항상 신경 썼던 건 한결이가 은찬이를 바라볼 때 그 눈을 항상 염두에 두고 그걸 모니터를 하면서 연기를 했던 것 같긴 해요. 저 눈이 여자를 사랑하는 눈이 아니라 남자를 사랑하는 눈인데 그 눈이 저는 진실돼 보이길 원했거든요. 그래서 그거를 굉장히 신경을 많이 썼던 것 같긴 해요. それからまた撮影しながらも念頭に置いていたのは、いつも撮影した部分をモニタリングするんですけれども、その時も自分の演じていた時のその時の眼差しはどうであったかということを常に念頭に置くようにしました。同じ眼差しでも相手を愛する眼差しであっても男性を愛する目になれるように、それがリアルに見えるように気をつけました。最後に気学のプロとして占いをしているんですけれども、コンさんの星が今年ものすごい目立っていいところにいるんですよ。 제 별자리를 아시니까 계절이 생일 정말. 네, コンさんは自分でぶち破って人生を開いていくタイプなので、まさに努力の人なんですよ。 그러니까 노력을 하는 그런 사람입니다. 本当。はい、本当。で、やっぱ俳優の星も持ってらっしゃって、 그리고 동시에 배우의 그 운기 별도 가지고 계십니다. 才能が人の3倍ぐらいです。で、今年はとにかく目立つところにいるので、もういっぱい出ていただいて、で来年から少し気をつけていただければ、来年から少し運気が下がり気味になりますので、今年もう全部出しちゃうと後々続きますから、今年はとにかく頑張っていただきたい。 그래요? 알겠습니다. 네, はい、最後にラジオを聞いている皆さんにメッセージだけお願いします。 레인보우 타운 FM 청취자 여러분, 한국에서 온 배우 공유입니다. 커피 프린스가 지금 후지 TV를 통해서 방영이 되고 있는데요. 끝날 때까지 많은 애정을 가지고 사랑해 주셨으면 감사하겠습니다. 날씨가 더운데 건강 유의하시고요. 다시 뵐 그날까지 건강하십시오. 안녕. レインボータウン FM をお聞きの皆さん、韓国から来ました俳優のコンユです。現在コーヒープリンス1号店がフジテレビで放映されていますが、最後まで愛情を持って楽しんで見ていただければなというふうに思います。非常に季節も暑い季節ですから、どうか体をお気をつけて、またお会いする時まで元気でいてください。アンニョン、さようなら。ありがとうございました。